全18頭体勢整って日本ダービースタートしました。オルフェーヴルはやや後ろからのスタート。2コーナー回って向こう正面。さあ 1000m の通過タイムは58秒の差背景。まもなく4コーナーから最後の直線に入っていく。さあ最後の直線、冒頭の長い直線だ。大外からウィングバリエーションが上がってきた。ものすごい大歓声。残り 300m、 オルフェーヴル大外から上がってきた。オルフェーヴルがウィングバリエーションは伸びない。大外からすごい足、残り 100m を切った。オルフェーヴル、オルフェーヴル、オルフェーヴル。
よいよ菊の舞台まもなく始まります。各馬綺麗なスタート。オルフェーブルはインコース後方、いつも通り後ろからのスタートとなりました。三冠最終戦、いつも通り落ち着いてるね。第4コーナー1周目、オルフェーブルは馬群の中でやや苦しい展開か。頑張れオルフェーブル。オルフェーブルはここです。大観衆の目の前を通過していきます。 1000m 通過タイムは60秒6と丸太のペース。まもなく第3コーナー坂の頂上、オルフェーブルはまだ馬群の中、全18とほとんど固まって第4コーナーに向かっていきます。はい、捨てるぞ。第4コーナーをカーブして、オルフェーブルはまだ後ろ、馬込みでもがいている。忘れてこられるのか。オルフェーブル1番1、オルフェーブルピンチだ。さあ最後の直線に入った。これが最後の勝負だ。足が残っているのか。先頭は4頭固まっている。おっと投げたらオルフェーブルだ。オルフェーブルが来た。ものすごい。次はきっと勝てるよ。全18頭体勢整って日本ダービースタートしました。東京優勝を制しました。いよいよ地区の舞台まもなく始まります。さあ全18頭が一斉にスタートしました。大阪から高速中央が上がってきた。先頭はまさに車高ぐらいと並んだ並んだ。どうも世界観月100億人の花子の皆さん、いつもありがとうございます。ハロー西です。はい、はい、このチャンネルはですね、このチャンネルを見ていただいて、すごい動画面白かったなと、パチンコ動画見てね、明日うちに行きたいな、そういうチャンネルを作れたらいいなって思いますよね。そうなんですかね。そうなんですか ね、はい、そう思ってもらえたら嬉しいですよね。嬉しいな。はい、なんで、はい、ということでね、信頼のなんですか、 G1 思い出ったんだろうG1 ドリーム、 G1 ドリーム、うん、私打ってきましたよ。はい、打ってきました。はい、まあ
クソ大ですね。はい、クソ大です。まあパチンコやる人はギャンブルが好き、うん、だからまあとりあえず競馬出しておけば、競馬も好きだろうとこいつら、うん、舐め腐ってますね。でどこがそのやつ競馬だけでとりあえず売れんだろうと。はいはいはい、はい、そういうメーカーのね思考が丸見えで作ったよっていうだけですね。大でございましたね。あ、そんな感じなんだね。うん、素敵な大でした。もう三戦だからもうあれだよ、もうマークされるからですよ。まず普通の演出で勝つ、前の演出でまた勝ったらまた10ラウンド確定になるんですよね。その後また電柱で 50% 勝負して勝ったらやっと、そう、長い道取りがあるんですよね。 50% ぐらいのさ、あの確率の確変を2回連続で引かないと 80% の継続率取れないんです。ということで、ご視聴いただきありがとうございました。はい、はい、ではバイバイ、バイバイ。